はい、どうも、ガッパ院長です。じゃあね、今日はね、統一教会、旧統一教会の話を、まあ、こっちのチャンネルも向こうのチャンネルも、ね、今日はもう全部この統一教会絡みの話なんですよね。まあ、興味ない、見なくないっていう人もたくさんいらっしゃると思うんで、うん。まあ、という方は、まあ、今日はね、お休みしていただいて、誰か別な、ね、チャンネル見に行った方がいいかもしれないです。僕も正直ね、もうちょっと後にしようかな、どうしようかなって迷ってたんですよね。うん。で、まあそうだな、どの辺から行こうかな。まあ今ちょっとこの界隈で話題になっているのは、この統一教会、旧統一教会と、自民党のね、なんかこの癒着っぷりみたいなのが、まあ話題ですよね。うん。まあ、特に日本のこの反日勢なんかはね、ただね、このマスコミも、なんか足並みがあんま揃ってないような、雑誌とか、なんかもうちょっと、なんだろう、マイナーな、なんか媒体は、結構これガンガンこうね、ぶん投げてくるんですが、あと雑誌とそうですよね。テレビはね、そもそもなんかその話題にこの触れちゃいけないみたいな感じですかね。うん。まあその辺はちょっと、まあこの後の動画でね、順番に見ていこうかなってとこですけども、なんかこの、なんていうのかな、このリストが公開されて、まあこのリストもね、本当かよってか、まあだからいつも以上に話半分で見てもらえればいいと思うんですけども、まあこの旧統一教会と関係あり、ね、この統一教会と何かしらこの絡んでる国会議員リストっていうのはなんか、公開されてね、でその中でこの特にこの自民党がやたらクローズアップされてるんですけども、まあ、人数でいうと98人ですかね。で中にはそうだな、この安倍政権の時の、まあ、閣僚、まあ、重要ポストですかねを経験した人なんかも、だからまあ現職あるいは過去の、まあ、大臣とか何かしらこの役職、重要なこのポストに就いたことがある人がもう34人も含まれていると、まあ、なんか界隈が喜びそうなネタじゃないですか。でね、これ結論から言っちゃうと、これソースがね、あの車は何台？ヒュンダイ。でしかもそのヒュンダイさんがね、なんだろう、この引用しているソースのソースみたいな、それもなんか、ちょっと、そうだな。まあ、とあるジャーナリストの方がね、書いた、作ったものな、調査結果によって、まあ、リストアップしたものっていうことなんですけども。まあ、なんか出どころがちょっとね、うさんくせっちゃうさんくさいんですけども、うん。まあ、とりあえず見ていきましょうかね。安倍元首相の暗殺事件でクローズアップされている旧統一教会。今はこの世界平和統一家庭連合でしたっけ？の自民党の関係だと。ヒュンダイさんがね、喜びながら、多分書いてる人楽しかったろうな。で、山上容疑者の供述によれば、この人の供述もなんか、コロコロ変わってますよね。昨年9月に安倍元首相は統一教会の関連団体、UPF でしたっけ？天宙平和連合。日本語にすると、これ日本語か？の、イベントにリモート出席した動画を見て、まあ、決意したと。これもなんかね、まあいいか。一応そういうふうにね、ヒュンダイさんはそう捉えてるんですけども、実際この旧統一教会の政界への浸透が凄まじいと、この旧統一教会と関係のある国会議員112人のリストを入手したと。うち98人が自民党だって言ってるんですよね。で、このリストが、さっき言ったこのジャーナリストっていう肩書きの、もう鈴木エイトさんっていう人の調査結果、なんかこの統一教会の専門家って書いてあるんですけど、どういうことですかね、統一教会の専門家って。で、まあ見ていくとね、そうそうたるメンバー、まあここに書かれてる通りだったらですよ、まあ、安倍さんもそうだし、菅さんもそうだし、麻生さんもあるし、ね、加藤官房長、元官房長官とかね、細田さん、高市早苗さんの名前もありますかね。あと、この武田さんとか山下さんとか前原さんとか、前原さんで、下村さんでしょ、中川さんでしょ、萩生田さんもいますね。で、岸さんもいるんですよね。
で、まあ、稲田朋美さんとか中谷さんとか、まあ、なんか興味ある人ちょっとググっていろいろね、ちょっと確認してもらいたいんですけども。でね、そのじゃあどういう関わりね、どういう関係なのかね、さすがに信者とは誰一人書かれてないんですけども。で、例えばなんか祝電を送ってたとかね、何かしらこの会合に出ていたとかね、なんかビデオレターを送ってたとかね、なんかこの、そうだな、この教会のこの機関紙に、インタビューが掲載されてるとかね、人によって結構ばらつきがあるんですけど、多いのは祝電ですかね。何かしらこの教会がイベントを行って、そこに、なんか来賓、祝辞、祝電ですかね、うん、を送ってるっていう人がすごく多いですかね、うん。でね、これはこの中で、まあ、ちょっと僕個人的に面白いなと思ったのが、あ、この人は、最初に言っておきます。これでもってなんか自民党のこの国会議員全員、なんか何かしらこの統一教会、まあ、他の宗教も含めて、なんかこう、ズブズブじゃないかと。ね、政教分離全然じゃないか。とは僕は思わないです。うん、そんなもんかなっていう感じ。逆に政教分離って僕無理だと思うんですよね。うん。まあこの政教分離の原則って一応あるじゃないですか。まあいわゆるこの国家と宗教は切り離して考えるべきであるとする原則のことを言うんですけど、僕これに反対してるわけじゃないですよ。ね、そうなりゃいいなと思いますけど、ね、現実それ無理っすよね。うん。まあ興味ある人はこの政教分離の原則、憲法で言うとこの20条1項、3項とか89条あたりのこの規定のこと、になると思うんでね、まあ興味ある人は確認していただいて、と思いますけれども、ぶっちゃけ無理じゃないですか。これは別に日本に限らず、どこの国地域ってか、もう昔ね、この歴史ね、だってこの宗教を理由にこの戦争とか普通に起きてるし、うん、だって今現在存在する何かしらのね、どこの誰っていうのはちょっと控えさせてもらいますけどもね、何かしらのこの教団とかこのね、団体のこのトップって絶大なね、権力行使してるじゃないですか。うん。日本だけそうじゃないっていう方が無理ありませんね。だから一応このなんだろうな、政教分離原則歌ってるけどね、実態としてはもうそうじゃないでしょ。うん、だからいいっていうことじゃないですからね。うん、だから、なんだろうな、この祝電を送ったところで、じゃあなんだとかね、うん、関連団体のね、このなんか、イベントにね、うん、ビデオレターを送ったぐらいで、じゃあどこがズブズブなんだっていう話、その程度のことだと思うんですけども、個人的には。ただ、一人、ね、例えばこの石破茂さん。この人はね、金受け取っちゃってるんですよね。まあこれが本当だったらね、石破さんはこれはズブズブって言っていいと思います。ね、だからまあ石破さんがね、うん、その見返りに、ね、このなんか統一教会の誰かしら何かしらに便宜を図った。ね、これはアウトですよね。うん。だからそこを疑われるようなことはやっぱりしちゃダメだと思うんですよ。うん。だからなんだろうな。やたらにこの、なんていうのかな、拡大解釈とは違うな。でもこの疑わしいようなことは、やっぱりしてほしくないっすよね。うん。で、しかもこれ、統一教会ってどういう存在かっていうのもさ、ね、調べたら、こことはほんのわずかでも、ね、関わってたらダメだと思いますよ。僕個人的にはね。じゃあ他の宗教はなんでいいんだよって話になるかもしれないですけども、統一教会についてはいいですよね。うん、まあちょっと細かい説明はもうちょっと後の動画でね、見ていくかもしれないですけど、一言で言うと反党カルトじゃないですかね。そんなところとね、うん、たかが祝電、たかがビデオレターかもしれないですけどもね、ここはそうはならないですよね。うん、いや、いろいろ疑われるじゃないですかね。うん、だから石破さんなんかもろですよね。ああ、なるほどな、みたいな。そう、だから人によっては普段ね、この言ってることでやってきたこと、ね、やろうとしていることと、ね、うん、あの半島に便宜を図ることになることをね、考えさせられる、そう判断されるような、ね、この統一教会との関係、うん、矛盾してるんで、これは違うんじゃないのかなっていう人も結構含まれると思うんですけども、ただ何にせよこの統一教会はダメだと思いますよ、その存在自体が、僕はね。うん、
だからそこと、なんでこの人がね、こんな、なんかほんのわずかでも、なんかこの、いや、かするのもアウトだと思うんですけども、ここに関してはね。うん。だからまあ、残念な人も結構いますけども、まあ、あれ、これが本当だったらですよ。ね、これがもし本当だったらですけども、うん。まあ実際のこのオリジナルのね、100何人だっけ ?12 人だっけ、まあこれ与野党問わずね、この片っ端からまあ汚染されてるっていう、要はこれが本当だったらそういう状況ってことですよね。参政党さんもなんか1名カウントされてるんですけど、誰ですかね。うん。てかこんだけね、この半島カルドとズブズブね、これがズブズブかどうかちょっとまだわかんないんですけども、ね、どうなってんだよっていう気にはしますよね。うん、危ういなと。うん、そうだから本来だったらこの統一教会そのものにね、この批判とかっていうのが行くべきなのに、そうはなってないっすよね。そこがやっぱり、ああなるほど、そうか、あそうかじゃないや。で、ちなみにこの公明党さんはね、この学会じゃないですか。うん、だから政教分離なんてもうね、ただのセリフ歌い文句ですよね、所詮は。うん、ね、それができたらいいなと思いますけどね、できてなかったし今後も、ね、できなさそうですよね。うん、だからまあね、この2大、ね、この日本国内のこの日本2大半島カルトね、うん、だからまあ自民党ほか野党、一部、ね、この統一教会で公明党さんのとこが、ね、この創価学会でしょ、うん、牛耳られすぎじゃね。なんでこんなことを許してんのかなってね、そこが問題だと思いますけども、だ例えばね、そのえ実は自民党幅広くやっぱり侵食されてんじゃないのっていうのを、まあ、疑う理由がいくつかあるんですけども、じゃあなんでこんな人たちが、そうだからこの名前をね、この変えるのをこの許して、ね、えだってあのオウムの時からこっち、ね、この破防法適用してさ、ね、始末つけちゃえばよかったのにそれやらなかったわけじゃないですかね。でまあこの安倍さん亡くなったのをきっかけにね、こう今この注目されてるけど、ね、マスコミのこの報じ方が、ね、まあ、とりあえずテレビは覗いておきますけど、テレビはこの触れようともしない、ね、うん、で他のこの雑誌とか新聞はどうだったかな、雑誌はなんかこのしきりにこの安倍さんと、ね、この自民党と、ね、この統一教会のつながりっていうところだけ、ね、報じてますけども、そもそも統一教会自体ダメだろうっていう方向には報じないんですよね。なんでなんですかね。うん、まあちょっとね、今日1日かけて、5分割でね、こっちと順番に見ていきますけども、この後のあなたはね、どう思われますかね。僕個人的にどうだろう、過去振り返ってみて、ね。あ、でもあれか、ね、僕んち、ね、一家、ね、みんな統一教会なんだって、カミングアウトするやつもいないもんな。そうそういないからな。まあ気づかなかっただけで、ね、実は周りにたくさんいたのかもしれないですけども。大体なんかこの高校卒業してね、じゃあまあ大学進学あるいはこの社会人に行って、この新入生とか新社会人目当てにを狙ったなんかじゃんこの勧誘ってよくやってましたよね。今もやってんのかな。僕の時もありましたよ。うん、で僕なんかこの仲のいい友達にね、うん、そういうなんか勧誘にわざとついてって論破するのが楽しいっていう変わったやつはいましたけどね。まあ宗教そのものを僕も別に否定するつもりはないですけど、半島カルトは論外ですね。ダメですね。日本をダメにするだけなんで、ここはきっちり排除してね、党卓粛清殲滅しなきゃダメだと思うんですけど、それをね、やらずにね、ここまではびこるのを許した、そういう意味では日本政府はね、うん、批判したいですけども、どうなるんでしょうね。この後ね、じゃあちょっと続き次の動画で見ましょうか。あ、今回は以上です。ありがとうございました。ではまたごきげんよう。